やってるな。ずいぶんこなれてきた感じか。とはいえ、あんまり無茶をするなよ。お前さんみたいなのがある日いきなり無茶苦茶なことやったりするからな。もうわきまえろって話じゃないぞ。できると思ったことは愚直にやれ。ただ引く勇気も必要ってことだ。足手まといがそばにいれば必然的に無理はしなくなるんだけどな。俺で言うところのエコーがそれだよ。あいつはある意味俺の枷だ。無理をさせないための縛りさ。その割に枷の方が勝手にあっちだこっちだ言って振り回されてばっかりだけどな。それじゃあな。